やばい、今日フロントセブンとワンマンの告知してない、やばい。フロー、汗、やばいやばい、ワンマンとフロントセブンの告知一日中してないなんて、なんてことだっての今思い出したこんばんは、ちょっと前髪がね短すぎて本当にやだやだやだ、こんばんは、早く伸びないかな、こんばんは、翔太こんばんは、シューやっほー、シューシュー、かぼちゃくんやっほー、かぼちゃんかぼちゃんかぼちゃん、本当はそうだ、今日は本当はフロントセブンのねフライヤー配りをしようっていうね予定だったんですけど、雨が降ったからさ、なんか置いてある、あ、これだ恥ずかしい、フロントセブンこれ準備してたらいらないって置いたのに、チラシね、これさみんな欲しい、欲しいですか、多分これフロントセブンのお披露目の日に置いてあると思います、会場にね、しかもこれはなんか本当はあの上さんが作ってくれるってやったのチラシを、でも遅いからふみが作ってくれた本当にすごいふみ欲しい、一つしか見えない、塩さんやっほー、ダークマターの人来た、ダークマターの番人、つばさくん、やっつばさくん、ひさんこんばんは、マジカルアソルトこんばんは、くくくこんばんは、うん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 、ピース。この間の名古屋ありがとう、ありがとう、本当に本当に嬉しかったよ。やばくね。やばくね。嬉しすぎてやばくね。うちらももう5年目よ、いけるよね、なんかさシガルジャパンから知ってくれてる人とかさ、もういない、いないっていうかさ、知ってくれてる人はいるけどさ、シガルジャパンの時とかにとか兼任した時代から押してくれてるに押してくれてる人とかさ、もうみんな旅立って行ったんだけどほとんどでもそうだよね、こうさ、この私にさ、こんな私に5年間もさ好きでいてくれる人の方がすごいと思うんだ、奇跡的だと思うんだけどだからあなたも奇跡的、いっぱいあるわけじゃないけどさ、5年間忘れてないじゃん、嬉しい、本当にありがとう、ちょっと成長できてたできてた、しょうちゃんこんばんは、ハードハマーこんばんは、前髪切った、おとといくらいに切って、名古屋のね2日目に切ったんですよ、なんか今日は特になんか短くてこの口で必死にね伸ばして、早く伸びないかな、このぐらいになってほしい、このぐらい、なんか眉毛と目の真ん中くらいがいいよ、このぐらい、このぐらい、あ、このぐらい、あ、口そっくり髪の毛に、このくらいがいいんだけどね、ちょっと短いえ、特にこっちのここの眉毛の目が短い私あの結構前髪の長さとか薄さとかにこだわりがあって、薄さでめっちゃいい感じなんだけど、こだわりがあるから高校生の時から、ね、自分で前髪をね切ってるんだけど、基本的にはね切ってるんだけど、ここからちょっと失敗して、こっちがね、こっちはあいい感じ、こっちがね短くてやばい、でもこれにあこっち合わせて全部短くしたらもっとやばいことになるから、ここはもう見なかったことに庄司くんからチラシもらった貴重な、え、そう、あの日チラ役割してて知ってる人あなただけだった、なんか結構知ってる人、そんなこと知ってくれてる人は何人かいたけど、
2人くらいだけど、2人か3人くらいフォローしてるとか、名前聞いたことあるの姉妹だよねみたいなやって聞いてくれたり押してくれたりしてたけど、あんなもんやーって喋れる人は一人だけ、マジマジ貴重。お披露目行くしか、え来てくれる、来てほしい、ぜひ来てほしい、来れたら。花見さんこんにちは、花見さん周知もんだやっほー。そう、あのフロントセブンはですね、この7人でねやっていくんですけど、そう、みんなで150人を目指してて、急に告知タイムね、これ1分間の告知タイム、150人を目指して、私は30人を目指しています。で30人ってすごい高い目標なんですけど、で私はせっかくねこの真ん中に乗せていただいているということで、一番ね呼べたらいいなと思うんですけど、今やばいでしょ、今呼べてるの 3番目か4番目ぐらいなんですよ、呼べてる数が。やばい、頑張らないとってことで頑張るってことでね、頑張りたいと思います生きてください、もしよかったら。多分これからね、これからのことは分かんないけど、多分このさお披露目ライブ、なんか新曲のお披露目とかはあると思うけどさ、こういう形の新あの新しいユニット的なでさ、デビューしますとかないと思うんだよね、もうアイドル人生でさすがに。あと5年目で初めてだから、ってことはあと5年後でしょ、分かんないってなるとね、本当にこの日をねすごい大事な日にしたいなと思っています。でですね、これなんか、ね、みんなね一人なんか一人一文字なんか自分を表したっていうか、なんかなんていう特徴、なんか自分を一文字で表そうみたいな、これに向かって頑張ろうみたいな感じの意味の子もいるのかな。でかながらんまんめっちゃねぴったりで、奈良瀬あおいちゃん電脳どういう意味なんだろうみたいな、ちょっとバカすぎて分かんなかった。マイカちゃん、ユウガ、セナちゃん、ツヤ姿、なんて読むのか、もっと違う読み方があるのかわかんない、ツヤ姿っていう感じ、フミアット、うん、で、持ち丸が依存、私は甘美ってことで、なんかこう、本当なんか幸せっていう字が入ったり、なんかっていうのを探したり、いろんな熟語熟語っていうかね探したんだけど、なんかすごい、ね、パッとなんかこれだっていうのがずっと思い浮かなくて、もうみんなが決まってるの後ろだけ決まらなくて、最後ねあーどうしようってあの思ってたんだけど、みんなが調べてくれて、なんかしおりがこういう感じのがいいなんかニュアンスを伝えて、でみんながすごい調べてくれてこれになりました。なんかね甘くてなんかいい気持ちいい心地いい気持ちいいみたいなみたいな感じです。おいしいって書いてあった、おいしいで、おいしいおいしいってめっちゃいいじゃんと思って、おいしい甘くておいしくて、なんかなんていうの甘いとろりみたいな気持ちにするみたいな感じいいかなと思いました。おしですで、ね、船やん翼くん来てくれるじゃん、お昼間これ増やして置いとこうかなしばらくダークマター行ける人ってくれもう塩さんイコールダークマター、しかもいつもダークマター あれいつもさ魔獣通してウケる先生こんにちは。そろそろ髪を切るで、ほんと伸びたよ、でももうちょっと伸びてもいいかもしんないけど、前髪が超長いよね、でも夏だから、ね、か新幹線の時間ギリギリまでの成長どういうことどういうこと、難しいんだけどそれちょっと、えなんかこれフライヤーちょっとさファイルからめっちゃ懐かしい、いつのだよこれ、なんかめっちゃ懐かしいさマイク表できた2月23室町三井ホール、どういうこと、いつのこれ、全メンバー、あゆみれな、ゆうきジュリア、マリア、マイカ、さやみお、リマ、ささめいく、ゆうみ、かな、ふみ、しおり、あおい、せな、にや、ほのか、りあい、いつだろう、いける、せとり、金魚のた、さくら散る、願い星、コーディネートというちゃん、かわいい、か
顔なんだよねこれ。まえちゃんなんか作ったんよ自分のやつ。これは2年前くらいです。2、3年前かな。顔が若い。見て見て、ウケるよね。これ多分20歳か21歳。でも比べちゃダメだよ、横に置いたらね。やばいやばい。リオシフザキザシャシフこんにちはこんにちは、こんばんは、おめでとうって言って嬉しかったら、なんかさ言った後になんか余計な世話だったかなとか思ったけど、なんか言いたかったんだよね。この前そうなんかツイートするのもあれかなと思って、なんか最初にも連絡しようかなと思ったけど、なんかいろいろなんか逆に気遣わしちゃうかなと思って何も言わなかったんだよねだからね、一人でおめでとうと思いながらその日を過ごしてた。あの日島田さんに爆笑されました。なんでこんばんは、月たんこんばんじゃ、やっほね、よかったって夢見たよ嬉しかった、報告してくれて。水色のぬいぐるみ、え私似てますか。やった、好きなんですよねこのキャラクター、のふわゆるっとしてる顔面かわいい。田島やっほーやっほー田島、田島9と14と22どれか来てよストレート。天命さん2度目のもありがとうございます。クルアーさん初ホームありがとうございます。初見メロ山田和夫さんこんにちは。おやつぼよやっほーこんにちは。キーなんて読むんですか。こんにちは先生、こんにちは。ラビタンやっほー、おしめ今日はありがとう、来てくれてすぐに帰っていった時間がない中来てくれてありがとう、本当によかった会えて。あとさっきリップでさ、あれでしょ、言葉女でしょ、並べるだけじゃん気持ちいいのかないのか。あそこね結構レッスンでもひっくり返るし、そうお披露目にねひっくり返った思い出が強すぎて、いつもあの落ちサビとか歌い出し、そうわびサビは自分の歌割りが落ちサビじゃない、歌い出し言葉を並べるだけじゃんと落ちサビの一番最初なんですけど、一人はね、けど多分落ちサビとか歌い出しの方がこうほんなんていうの、普通緊張すると思うんだけど、そこはねそいつはもうターニングポイントみたいな感じでね、であの緊張っていうかもうね、あのドキドキなんであそこが多分ひっくり返るかっていうと、届かないのか、ちょっと高めの音を無理やりなんか地声で出してる、なんかあそこのさ届かないのか、なんかいやーって感じやん。なんかそこの裏声にしたらなんか聞くと違うかなと思って頑張って口声でやってるんだけど、なんか簡単にパンと出る音じゃないから結構えいっ垂らしてるからこれ力みすぎて裏返っちゃうんだねいける、やっほやっほ、何したのクエスト気になった、101ポイント。あれ何か何したんだ。インドネシアにこんにちはという、インドネシアからですか、インドネシアからありがとう。そうですね行きます。そう知ってるよ、いつもお肌も綺麗ですね。今日最近はねいつもじゃないよ、よくねあのポチってできたりするし、今は特にそういい感じかも可愛い、欲しい、可愛いでしょ、綺麗し。そういえばお披露目把握されてたからリプに行くとか書いてないけど大丈夫。なんかね普段のライブはそのチケットとかその主催者さんがこう出してるこのチケットとかいいプラスとかそう、そのこれ取ってくださいっていうライブによってのチケットがのサイトがあると思うんだけど、でプラスでそのうちらはさ、まあ、バンドジャパンのまあなんていうの、そのメンバーなんでさ予約を取ってさ、いろんなことを決めてるからすごい大事な予約はなんかリプでよく賜っているんですけれどもワンマンとか、ワンマンは最近毎回そうだけど名前が選択できるやん。ワンマンとかそのフロントセブンのお披露目とかもこう名前が書いてあるやつはそのもうそっちで集計してくれるのだからね、言わなくてもいいけど、うん、言わなくても把握できるし、そのメンバーがね送られてくるの、その今の予約状況みたいな感じで、ただ誰が誰に予約してるとか、ね、でも見たら分かるんだけど、正直がそれでも
あの予約しよかったらリプ教えてっていうのは、行くよってことにありがとう、楽しみにしてるよっていうことを伝えたいっていうそう、来る前にもありがとうってね言いたいんですよね。持ってるより設置してるのとか見られて、そうそう、なんかね、視聴者をよく見るな、なんかあのなんか怪獣みたいなやつがさ、あと 30% とかなんかあと 50% なんかさ、出とるやん、なんかパーセンテージみたいな、あれがなんか少ないのをなんかさ、こう見てたら、あ、これ少ないと思って、なんかさ、少ないってことは誰かが削ってるのかなと思ってさ、見るじゃん、だいたい塩さんなんだよねしかもさ、リママニアアジトとさ、しおりアジトがさ近いやん、そのね、現象をねよくやるんよ。いい報告ができて嬉しかった、嬉しかった、本当に嬉しかった、なんかほっとしたこの回キマフ君らのやつ、そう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 、君らのやつよろしくよろしく、あ、楽しみ、そのリップちょうだい、ダメだ、もうジルジルだね、ジルジルみたい、ツルツルのね口が好きなの、うん、なぎポチポチヤッホー、しおりちゃんの唇かせ、キモすごい、私は日付変えて、変わってからツイートしちゃった、ホーム画面も変えてないし、パスワードも誕生日、え、素敵ってか名前もそのままだもんね、前聞いたことある、その子に私がつけたみたいな言ってた気がするな、本当にね嬉しい、そういうの私が本当に大事に思ってたから、あなたのこと、あの子できたの偉い、そうめっちゃねドキドキして、22ワンマンの名前違う、何がワンマンの名前、予約してる名前、え、たまにね誰だよみたいな名前なんかね、一人か二人いたんだよ、誰だよの人、誰だよって、しおりで予約してくれてる誰だよって人誰だよって言い方悪いけど、誰教えて人いたんだけど、今日は出た、だから届かないのかで今日はめっちゃ出てたと思う、この前の名古屋でちょっと怪しかったのちょっとかすっちゃって裏返ってないけどかすっちゃって、なんかあれちょっとドキドキしてた、一番やばいお披露目の日はね、もうねひっくり返った後にってこうしてるのが映ってて、すごいキモい、わーちぼよ好き、1713名、ありがとう、ありとキリキリマイさん、こんにちは、夜行性でニキビできます、そう本当夜行性なんだよね、ニキビは今ない、ニキビできるところ第1位はおでこ、マジおでこ、マジおでこ、本当ね一番ね、高校中学高校ぐらいの時に、特にいつがやばかったの、高校1年生とかかな、なんでかわかんないけど本当にやばくて、ニキビマジでなんか1個2個とかじゃない、もう何十個レベル、本当に、しかも大きいなの、大きいなの、なんかピッとかじゃなくて、もう大きいし飛び出てるニキビ、なんかわかるかな、できる人はねわかる、それなみたいな、とかなんか白くなっちゃうニキビみたいな、本当にめっちゃある人で、特におでこだったの、でも前髪で隠せてたから、でもさ隠すとさまたこう蒸れちゃってさ悪化するわけよとか鼻とか、なんかほっぺのねこの辺とかめっちゃできてたんだけど、こう小口ぐらいかな、多分一番できてて、もうママとか友達に相談して、なんかいろんなやつを使ったの、ちょっと高いやつとか、なんかそのドラッグストアとかでも買えるやつみたいな、一番良かったのがなんだっけ、ビオレかなんかなんか緑のアクネキーンって書いてある、マジ安い1000円しないね、洗顔のやつを、ね、使って、それとなんかね緑のなんかめっちゃ緑で受ける、なんか緑のねなんか化粧水を使って、中高校生の時はね乳液とかね、このクリームとか今みたいになんかいっぱい塗りたくったりはしてなかったんだけど、ママがその修理のためにあの緑のアクネ菌のなんかビオレみたいななんかチューブのやつとか、チューブのやつもあるし、の形のやつもあるし、
泡のやつもある。絶対泡がいいんだけど、泡とその2つの種類がある。やつをめっちゃ使ってた。なんか移動するときとかはもうそのチューブのやつにして手で泡立ててみたいなしとったんじゃ。そうだから本当になんで今はこんなに落ち着いたんだろうって思ってる。しかも高校生の時なんてさ、メイクはさ学校がある日はしなかった。なんか友達と遊ぶ日とかはちょっとメイクしたけどさ、全然メイクもしてないのにさ、マスクもしてないのにメイクもできて嫌だった。めっちゃニキビについて語ってウケる。明日は渋谷で働いてきます。なんでなんで働いてくるって何？ヨウちゃんこんばんは。おはちぽよ、シュウチぽよ、シュウ、おはちぽよ。ヨウちゃんこんばんは。おやすみね、シュウちゃん。声聞けてほっとしました。多分あと5分はいるね。朝日、アスカラブやろうさん。ラブの後にやろうってすごい名前。あ、そう、もうありがとうございます。そうなのね、予約して割とすぐはてか普通になっとく。そう2日に1回、2日3日に1回くらいのペースで予約状況が送られてくるですよ。ほんとね、ぜひ来てほしいなと思います。今来てほしい第1位は5月22日のワンマン。私はバンジージャパンのワンマンライブというものがね、世界で一番来てほしいんですけど、のでこれがもう第1優先。5月22日のライブ、ワンマンライブで、2番目が5月14日のフロントセブンのお披露目で、第3位が5月9日の不定期的公演、あとジャックオブ東京ですね。祈りさん下げて唇感じたいのに何？キモあなた本当にいい人だね、ありがとう。何した本当に心当たりがゼロありがとう。なんでなんでですか。私もほっとした。夏までまた今大変に行きるように待ってる。もうね、自分が来てる時に来たね。なんかいろいろ大変だと思うから今本当にね。ちょうど見るタイミングかぶってるんだね。そこまでいつもやってないから。そうしおりもんだよ。結構ね、日中とか結構ね、いろんなことやってたりするからね。なんかね、だいたい深夜とか多いかな。深夜だね、やっぱね。深夜に30分から1時間ぐらいはずっとやってる時と、あと昼とか夕方とか一番見てないかもしれない、うん、明日はね、多分ね、明日は撮影があるんですよね、あのとある畑のなので、あ、こ、そう、畑のやつはね、撮影日はね公開して大丈夫なんですよね、内容は言えなければ。だからね、明日は早いから、まあ10時とかそのぐらいには見てるのかな。向かってる時に9時とか10時とかそのぐらい、9時、10時、10時、でも他にもやることがあるから、その辺でちょっと見たりして。今ね、そうなの、あのさ、クエストをさ消すやつあるじゃん。100以上消すさ作業がしてるからさ、もう逐一見てるようにしてるからさ、すぐ時間過ぎちゃう。やばい。シュプリームはこんばんは。かな。しおりちゃんいい子。なんで？あんたに関してはなんですぎる。購入済みチケットの名前表示変わるかなと思って変えたまま買っちゃった。何の名前にしたの？この家の前にわびさび回収せねば。ねえ、来たよ。ねえ、来たよ。でもね、わびさび、やっぱさ、バンズジパンラルでさ、新曲合わせ披露が。確率高いじゃん。だからどっかで拾えるやら。いける。5月3日、そうだ。あとはね、5月3日の私がアイドルステージデビューして50年なので会いに来てください。この日はね2つあります。ブレイズ？あ、違う。イーストと2個ある。よっちこんばんは。あと187.2センチ毎日配信。ね、あと半年ぐらい。ケル、半年ぐらい。11月とかかな。まあ、毎日やってるんでね。その日に迎えられないってことはありません、絶対。何があっても配信をするので。よっちこんばんざい。白ニキビ、この前に目の下にできて。え？
目の下めっちゃ気になる、やだね、なんかそれ気になるのやだ。おでこは全然できなくなったけど顔周りとか顎まで、ああ分かる、皮膚科も予約取れても先、やっぱり皮膚科しかかたんよね、肌荒れに関しては。本当にもう私ね、あのね、そう本当に、高校そう卒業する時ぐらいにはもうね全然ニキビたまにでピチッくらいだったんだけど、私あのなんかね、いろんなね、いろんなね、治療とかしてるとなんかめっちゃ肌ボロボロになっちゃって、最近2年前とかが一番ピークでやばかったのかな。もうね、なんかね、いろんなこと調べてやってもね全部無駄だったんだけどね、やっぱり皮膚科医者しか勝たんってことですよ。泣くじゃんえ、なんかどっかで見守れてるの、なんか、なんか生きてるとか、え、なんか寂しいね、おしめ押してた子が。なんか半年前までにもさ、当たり前のようにさ、いた子がなくなると。楽しいね、承知来た来たやっほー、あちこさん、何さんって。最近は韓国とかのニキビタケアとかいっぱい出てきて、どれ使っていいかわかんない、わかんない、なんか全部聞きます聞きますって言われても、え、全部聞くのみたいな。でもね、それがもうさ、アイドルだとさ、やっぱさ、こうステージとかに立つからさ、見られるわけじゃん。みんなどんだけさ、うわの子ニキビ 1,2,3 とか数えないと思うけど、やっぱ気になるわけ。こうただステージに立ってるだけでも、ここにちょっとちっちゃいのがプッてついてるだけで、あ、私絶対ここ見られてるとか思っちゃうの。これアイドルあるあるだと思うんだけど、私のマインド的に言われて、そういうマインドになっちゃうの。なんか、わ、今歌ってる人こう、なんかできてるとか思われたらどうしようとか思っちゃうから。できた勝利のおすすめなのはね、短時間で直すね、実はね、あのね、できたらもうニキビパッチって結構いいのね、ニキビパッチニキビパッチとかね、あとね、私もともとなんかビタミンの薬を、体ビタミン足りてなくて薬をね処方してもらってるから、ね、それをいつもより多めに飲んだりするとね、結構違うなって思う。あとね、睡眠、マロンさんかわいい、栗田さんね明日マロンさん会うよ。でも明日雨なんだよね、やばいよね。ちゃんと手袋ね、支給っていうかね、用意されてるから、やばい、明日雨なんだよね。ちょっとゆゆまるんさん、こんにちは。早見ゆうきゆうさん、こんにちは。ゆうきって言っちゃった。しおりちゃん、いい子抱きしめたい。離さないこのまま。トゥトゥトゥ。なんだっけ、この歌。海猿？海猿！懐かしいし。今さ、それにリップついちゃって気づいたんだけどさ、今日お洋服逆に着てるってことね。え、わかんなくない？これはわかるか。3日は、3日はそのためにお休みとって、え両方来てくれる急にわがまま言う。そしたら一日中過ごせるね。一日中過ごせるし、一日中過ごせたらみつきちゃんが他のとこ行かないか今日はキラがいつもよりたくさん聞いたので興奮しました。よかったよかった、おやすみライズさんと婚約したい男、かっこゆういちさん、こんにちは。皮膚科行ったらしおりちゃんみたいな可愛い子いないか見てみる。うん、いいよ。皮膚科行ったらめっちゃね、皮膚科の先生の顔見ちゃう。ほんと綺麗、皮膚科の先生でやっぱ綺麗よ、うん、ランク低くてもクエスト消せればいいのにね。7個終わったから暇だし、見れるとき次第って思ってる、ね、でもさ、申し訳ない、なんかそれでさ100以上の取っちゃったとかなると、ごめんってごめんやんって。そしかもさ、なんかさ、あれかさ、15に1回
かじゃなくてさ、クエストによってはさ、消したさ時間がバラバラだじゃん。消す人もバラバラだからさ、多分そう、これはあと3分、これはあと7分、これはあと10分、これはあと14分みたいななるからさ、ずっとはれないじゃん、さすがに。だからね、そうそうそう、でも結構ね消してるよ。もう今日1日で、ね、200個ぐらいは消してる。200個は持ったかもしれない。100個は消したら、一番面白いのはね、さっきマリアと話したんだけど、自分が消そうとしたら消えるっていう。だから、あ、誰か見てるね、卒業寂しいね、おしまい。でもほんとそう、みんなずっと一緒に寝れたらいいのにね、お別れなんてさなかったらいいのにね。メンバーも誰も辞めなかったらいいのに、これからみんなもずっといなくならなかったらいいのにね。来たって何よ、来たよ。来てやったよって言ってね。来たーと思った、来たと思いました。リマルこんばんは、おむちくんこんにちは、かわいい。どうしたのカレーフくんとね。うん、なんか笑った時がなんかにリップついたね。でもよかった、逆側につけたってことはさ、もしさあんまり取れなくてもさ絶対取れるんだけどさ、もしちょっと残っちゃっても逆だからわかんないね。逆だった、なんか蓋のつき方変だなって思ったらでもね、ほらそこなんか取れてて、この服特殊だなと思ったらねえ、逆だった。うん、逆は草ね、びっくりした。しおりもニキビはできにくくなったから、今は毛穴のケアに近いもん。テカテカやもうあんた。綺麗ほんと肌。ほんとさ、高校生の時のさ写真もさあるじゃん、あのなんか男と一緒に写った写真、ほんとに綺麗になったな。顔はもともと綺麗なんだけどさ、昔から逆で切れてるのすごいね。なんでだろう、ね、なんかさスカートとかもさ、衣装のスカート、新衣装のスカートとかもさ、いつも逆で履いちゃうんだよ、ね、前と後なんかちょっと前と後ろのところが違うの、なんかなんかさ分かんなくて、本当にマジで分かんないからね、いつもなんか思うがままで着てるんだよね。だいたいね、だいたい誰かが直してくれる、メイさんとかリマさんとかレナちゃんとか、違うよちょっとってやってくれる。あとはね、カラフル衣装が一番難しい。なんかねリボンをね別でつけるよ、なんかさ怖くはせ自分で結ぶよ、わけわかるけどさ、怖くはもともとあるリボンをつけるんだけど、なんかこういうリボンだからあんまわかんないの、上下がいつも逆につけちゃったりするから、上下左右って書いてる裏に。これおすすめ、あのお洋服の前後左右が多分間違えちゃう人とか、ね、書くのめっちゃおすすめだよ。でも靴は履ける、右と左。逆へ、ヨアちゃん、ヨアちゃん今日プレゼントくれた、ありがとう、ありがとう。自分の好きなチル、もう中身見ちゃった。あとプレゼントの何々くれた、どっちも詳細知識だっけ、探してみます。1個はツイートしたけど1個ツイートしてないかも。1個はね30分ライブよね、しかもやったー、欲しい人とすらにいない。おお、はあ、塗り絵があるよ、ね、かわいい。これ北海道のやつじゃね、これ北海道じゃね。口悪い。スカイパーク前さ北海道行ったことあるよ、一度だけ。その時にさスカイパーク本当に行きたくて、お姉さんにもお願いしてメンバーにも行きたいって言ったけど、本当に時間はなくて行けなかったんだよね。スカイパークだ、かわいい。これさキャリーにつける、つけちゃおう。私キャリーもさドラえもん色みたいな色だから、つけ
けよ本当に。来週から使う。あ、キャリーこそキャリーとかにつけても変じゃないかな。かわいいもんだけど見てるよ。セルちゃんのそばに、そば受けるそここのごじり方がちょっと天才。レモンさんこんにちは。こんな感じのらりくらり生涯やとかやった。そう私と一緒にのさ、のらりくらり過ごしていこう。シンゴさんこんにちは。逆だったらの言い方が赤ちゃんすぎて思う。そうどんな言い方したの、今度真似してよ。靴下とかはよく背違うの入っちゃうけど、え靴下マジわかる。でもあと似たやつ右と左違うの入っちゃうんだよね。衣装とかちゃんと畳まないとえらいことになりそうよね。ほんとそうよ。リーママさんこんにちは。あとね、お洋服もね、なんかねアイロンとかしたり綺麗にしててもなんか座り方とかすっごくちゃくちゃになっちゃうよね。3日はリング取れに、リングリング3日だっけ。リングっていつか履いてたよ。3日の、え5月の3日だっけ。リング凍る、そうなの、知らなかった。そうレニ、レニが30分。リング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 って言ったことないかも。言ったことあるのかな、私言ったことあっても記憶ないんだよね。あ、シュシュ終わった、通知きた。お疲れシュシュ、パキーン、かわいい。メガネしながら食べちゃおう。趣味期限長い、ありがとう。ふーちゃんやっほー。 iPhone の検索機能ちゃんと導いてくれないのって方、しめじにしようかな。それしめじにしちゃうよ。でもしめじなんか勝手にさ違うさ言葉に変換されるんだよね。ロイズってチョコじゃん。チョコのチップス、チョコチップ、チョコポテチップス。えし、ホワイトチョコ好きだから天才だね。欲しい一つすら見えないよ。ドラえもん、かわか、ワクワキク、スカイパーク、かわいい。あ、そう、私今一番欲しいものね発表してもいいですか。下敷き、下敷き欲しいの。なんかバンジージャパンっていろんな係があるんですよ今私ね。だからなんかどんどん増えて最近嬉しいんですけどね。任せても4つぐらいやってるんですよ今で下敷きが欲しいの。最近その下敷きがいる係に入ってよく書く、いっぱい書く系のやつに入って、そうフォーメーションね来る人なんですけどが、なんかたまに変わったりするんですよ。何ヶ月に1回みたいな感じで人が変わっていくんだけど、そう最近入ってね。でね、欲しいの下敷きがどうしたの。でもないの。だからのこう1枚だけさ、こう使うページだけこうや別のこっち側のと1枚だけこうやって机の上にこうなんか無理やりなんか下敷き忘れた人みたいな感じと麻薬表をいつ誰が作るかっていうのを決める係、あの休みの人とかちょっとフォーメーションを組む人と違う人の方がいいとか人によって違うのを決める人と、出演歌詞をまとめる人、なんか何月何日なんかまとめて期間こう週ごとにとか作ってノートに記入してもらってそれをまとめる人と、あともう一個ちょっとこれ言えない言えないやつを一個出ます。だからね、で下着欲しいって話え、わかるかな今のさ話。すごいキモい話した今。しめじにしよう、あこれこれ読んだらしめじがいいよって話をさしたんよね。あった、いい感じのノート。そして時期がない時は
すぐさ書きたいけどさ、下敷きないとなんか嫌なんよ。だからあのだからノートにこうやってやってちょっとギチキモいんだけどさ、えこうやってやってこうやって机で書く、こうやって机の下が上がいい。なんかさ食い込むんよノートに。赤ちゃんリングリーリングリー何ちゃん、コバンちゃん、あ、ミッカリング、グラッド、グラッドの跡地、グラッドってことは7人フォーメか、もしかして。お7人フォーメか7人フォーメか、いける。皮膚科が最強だけど面倒くさくなっていかなくなっちゃう行くときはね月2とかで行くけどね、行かなくなる、行けない時とかね、あと2ヶ月に1回とかなっちゃう。マジ皮膚科しか勝たんよね、わかる。でも今綺麗だからよくない、なんかさ荒れたりしたら行ったらいいかもしんない。おやついっぱいだね、なんで、あ今いっぱいもらった。もう5月からダイエット始めるから遅いんだけど、ちょっと最近もちょっとずつ始めてるんだけどね。別に今ねすごい太ってるとかちょっとぷよってるけど迷うほどじゃないけど、あのフロントセブンの衣装がお腹が出るじゃん、だからちょっとお肉乗ったらはずいからやばい。えちなみにちょっと乗ってるんだよね、なんかなんかそのなんか肩幅とかなんかいろんな腕周りとか太もも周りとかお腹周りとかさ、なんかいろんなところをなんか記入するやつがあって、なんかそれをなんか出してくださいって言われて、衣装さよくあるあるなんだけどさ、 MV の時とかもそれ書くんだけどさ、それを出したんだけど、みんなねフロントセブンの人がで、そのマイナス3で作られてんの衣装、おいおいおいマイナス3で作っといたからって言われて、みんなえ汗汗めっちゃパンパンなんですよ。あのスカートめっちゃギリギリ、なんか上は別にあれなんだけど、下っていうかのスカートがうって感じだった。だってぴったりで作ったの無理じゃん。暑いから打ち合いにするの、あそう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 、イカタマさん100回目のありがとうございます。下敷きが欲しいって小学生みたいなことおいそう下敷き欲しい、下敷き欲しい。前髪切ったのじゃ切りすぎてさもうやだちょもんか切ったんだけどさ、誰が切ったのかってね。正直な意味が小学校の頃よく、なんでいらない人だった、いらない人いるよね。えでもさつくじゃん、なんかさ下地、例えばシャーペンとか鉛筆がさ想像できやすいけどさ、だってさこっちにさこっちで書いた上にさこうやって書くやん、こうでさここからまた上から書くとこっちにつくやん、やだ。あとさペンとかボールペンとか特にさ筆圧にもよるかもしんないけどさ、あとつくじゃん、なんかペン使ったあとあれやだ下敷きめっちゃもうね絶対欲しい人。気持ち届かないのかふうふう、中学生の時何枚か赤い透明の下敷き持ってる人かっこいいみたいな風潮暗記のやつ、あの暗記のやつ、ちょあれチカチカするんだよねあれわかるよ。えそれはなんかね、なんかその時なんかあの流行ってたんだけど、なんか透明な下敷きもう なんかその時中学校の時めっちゃ流行ってたのが透明の下敷き、何にも絵もないラメもついてない100均とかで売ってる透明な下敷きに友達とのプリを貼るっていうプリ貼ってくるでプリ貼ってない方で使うのこれ。でしもっとキモいんだけど、なんかさ下敷きのさ入れ物あるじゃん、なんか下敷きが入ってる入れ物なんていうの、買った時に入ってる入れ物もう外したくなかったのめっちゃキモいと思う本当に。だけどそういうの本当にそういう下敷きキモかった下敷きの話楽しい。なんかその袋に入ってる下敷き
おこえでも袋に入ってても別にねずれたりしないの。いるかな、えたまに分かっちゃう人いたの、その下敷きも、うん、カバーが捨てるまま使う人いない、誰かで、そのそうでそのカバーから貼る、あのプリを増やすときに取るの、一回取って貼っても入れる、でそつつ使って、そしたらプリも汚れないのよくさ友達でプリが貼ってある方でさ、こう中古とかシャーペン使うとさ当たり前に黒くなるわけよ、プリ黒くなったら当たり前じゃんって、ね、それも予防できるし、なんか下敷きに傷がつくのが嫌だったウケる。小学校の時、あ、これな、小チポよ小竹氏、やっほ、今さ下敷きの話してるけど、竹氏はどう思う、わ下敷きにするって暴れそう、なんかケイスケやっほー、今日はいっぱいライブのツイートのリプレスか、そう任務がいっぱい4つあるんですよ。今もさっきそれしてたら遅くなったやることがいっぱい。 KRS さん発音ありがとうございます。おじさんの鈴木代わりにハードタイプのクリアケース、あーなんかあれポスターとか入れるやつ、みんながえお腹出てるの、えほんちょっと出てるね、ほんとにそれまでに絞れて、え絶対そうだと思う、なんか言わないけどさ察しろよみたいなでもあのスカート回った時めっちゃ可愛いんだよね、マジ汗汗だね、本当にやだと思って本当に頑張らないとね。最近ねご飯もね本当気をつけないとと思ってるんだけど、しばらくねクレープとか食べれない、ケーキも食べれないし、だから5月3日のデビューの日もケーキ食べれない、だからさっきも塩味切れみたいな癖だよ、そんなことないですよ、細いよなんか細いよとか細くないよとかじゃなくて、自分に合ってるサイズマイナス3センチ大丈夫、私も足七丈なんだよ、うーん、佐口さんこんにちは、上のガサツからだ、絶対やだ、サランラップ巻こうかなって考えたらさ、お腹出してるアイドル大変だねって思ったよね、汗汗だよ、ニョンコロピッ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 こんにちは、そこまで気にしてなかった、おせなきイコールなーなーなー、シュリが一番、全然話違うけどさ、シュリが一番好きなロボマのキャラ、あのさ復活させるやつ、あのさ攻撃にされたらすぐ死ぬ可愛い妖精、ダンダダーン、今日はこれのモノマネをずっとしてた、必殺爪濃いめ、あの下書きは絶対、え、わかる、なんかね、そのね、銃もね、でかいタイプじゃないしね、なんか必殺もね、強いわけじゃないんだけどなんか絶対なんてダメ、もう集中できないの、銃を書くことがアルクさんこんにちは、じゃあ俺も仕事と一緒に思うか、当たり前間違えた受ける当たり前どういうこと、言ってたねって言うとしたら当たり前ってなんか言ってた、なんか夏に向けてみたいな、言ってたね言ってたねって言うとしたらじゃあ同じさセンチにしよう、同じセンチあのウエスト同じセンチにしよう、今何ぼか知らんけどさ、やばいやばい、でもさすぐ食べちゃう、しかも夏だとさ食欲も夏じゃん、今も食欲の春だけど、この前も食欲の冬だったけど、その前も食欲の秋だったけどさ、食べるのこんなに好きなのに、みんなカロリーが高いものって本当に美味しい、美味しいよね、プリやったらガタガタになるやんって思ったら貼ってない、そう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 、たまに間違えて書くよ、そしたらこう線描きたいときにそのプールに当たるとピューンって、あ何が悪いって貼ってる自分、外さなくても使えるよね、可愛いのだとね、外さなくても、はい、お気に入りの下敷きは、そう服は酔っぱなし、僕はたまにいるよね、嬉しかった、そういう人見ると、あ仲間、そうそうそう、高校ぐらいには下敷き使わなくなって、そうなの、大学でも使ってたルーズリーフに、全然ボールペン、なんかさあんま、なんかさ
でもそれが音楽大学にいつか特殊かもしれないけど、なんかその音符書く授業とか楽譜作る時とかさ、作曲系とかなんかそういう時はさ、絶対消しゴム必須じゃなくてこれ変えようとか。でもなんかさ、ただなんかただなんかこれを書いてたりして、なんかそんな書くこといっぱいじゃない時とか、なんか洗濯のやつとかはマジボールペン、ボールペンでもできるだけ下敷き欲しいの。下敷き火曜やしが、え、3センチマジやばい、ラブプレテカテカのお腹取りますやだ。そう、5月ね14にデビューって言ってて、3日目ぐらいに決まったんですけど、5月17日に上野でね決まったんですよ。15分枠だったかな確か、枠わかんないけど多分15分、1000円だったかな。さすがやだお腹冷えちゃう、本当に私お腹冷えちゃうんですよね、どうしよう。冷えちゃうしさ、フロントセブンのさ時、今後ライブ前にご飯食べれない、朝からさご飯を減らしてさあー楽しい、あー減量大変、本当にどうしよう僕も痩せます。ハックン、なんでハックンはそれがいいんだよ、それがっていうか今のままがいいのよ。ハックが遅くなったらハックじゃないよ、それは細くなっちゃう。笹小由美さんも庄司もラララソミレーですね。戦場にスパイスを、はい、え、本当に嫌なのロムバの音、嫌、ラララララダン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 って音と、だからいろんなさ曲を混ぜる。一番嫌な時はクエストをやってる時のあの音を聞く、あのそのテーマソングが流れてる上でそれが流れてきたり、なんか一度に3つぐらいの音が流れてキヤーって、あとあの戦ってる時やばい、あのいろんな人が喋ってるのはいいんだけど、いろんな音が混ざってると本当に全部の音を拾っちゃうか、無意識になるから、ゲームの効果音苦手なんだよね、だから全部切ってる音最初音出してやってたからないあれなんだけど、だから最近ゲットしたキャラクターの決め台詞とかわからん、あのだけあの回のさ音聞くやつも、あのわざわざそのために設定開くのめんどくさいから適当にやってだいたいハープの音か、なんかあの軍隊の出兵の音みたいなやつとかが多いから、なんか5回ぐらいやったら1回ぐらい当たるから、ね、で再食事を受け付けなくなる、いいな、夏バテみたいな、夏役で食欲がうせるみたいなさ感覚がわからない、逆に増しちゃうんだよね。あやむさんこんにちは、よしさんこんにちは、みちくんあはカロリー爆弾です。結局そうなんだよ、ハンバーグにはチーズが乗っていた方が美味しいし、ラーメンにも油が入っていた方が美味しいし、クレープは甘いのが美味しいし、さっき仕事して晩食タイム終わった、お布団しばらなきゃいけないのにカステラは誤算でした、なので僕も休む。そうカステラはね、でもね、まあまあでも甘酢控えめだったから控えめだったからということで言った方がいいか、でも差し入れで食べ物、食べ物、あーでもなんかそれで気使わせるのも自分がここで頑張ればいいからね。29さんこんにちは、かわいい、またいつだからいけるかわかんないんだった、3日、いつ、何日ちゃちゃちゃ、お腹見たい、上野って水上公園、そうだと思う、立ったことあるのかなしおりって、ないかも、写真とかでは見たことある、バンドジャパンは絶対出たことある、3回くらい、いつもいないんだよね、え、出たことない気がするな、なんか前入って怒られた、ライブ中に入って怒られたって聞いたことある、自由になりたい、どうしたの、なんかあった、いける、夜逃げでもするんかみたいなヒールさんこんにちは、
ちゃんもありがとう。ピシッ。僕は次第どうなるかわからない、つまりシュレディンガーのポタキーなよね。何言ってんの。ちょっとハックン、ハックンさ、今日のローバーバーのさコメントめっちゃまとめててさ、頭いいなと思った。ウケる。かねちゃんさん、どうもありがとう、ありがとう。おじいちゃんの舞い上がれ、なんだっけ、どのおじいちゃん。どのおじいちゃん。最初はね聞いてたの、本当にちょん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 。ケアも時計してる。そう、それもなんとか水さん、こんにちは。読めなかった。ニッシー、ニッシー桜木ゆい、あ、桜木ゆいちゃんのファンの人ですか。こんにちは。おやすみなしおりちゃん、いい夢見ようね。おやすみ。春巻き美味しかった。春巻き食べたの。それも春巻き好き。この前遠征でね、土日にねの時にね、名古屋に行って、なんかさ、世界の山ちゃんっていうさ、なんだっけ、なんだっけ、手羽先とか売ってるとこあるやんの、世界のヤムちゃんってやつがなんか中華料理屋さんに行ったんだけど、ね、めっちゃ春巻きを2回食べた。小中が貝の音聞くやつ聞かずにやってるって言ったから、私も真似して聞かずにやるようになった。え、結構さ、いけるときはマジ一発でいけるやん。でもいけんと、マジで当たらんときはもう8回くらいやってやってた。しかもあれ途中で変わるやん、間違えたときに選択肢変わるから、あれさ変わんなかったらさ最大4回なのにね。そうめんしか食べない1週間とか。そうめん、味気ない。もっと味欲しくなっちゃう絶対。あ、そうめん大好きだけど1週間そうめん生活はやばいやばいやばい。梅干しとか入れたら美味しそう。あ、美味しい。きゅうりとかいいね。みつきちゃんでも好きなんでも豆腐だもんね。豆腐1週間はいける。そうめん、あんた可愛いわね。何がどこが3つ言ってよ。可愛いと思ったところ。お腹冷える日、お腹冷える、やばいやばい。水上公園でさお腹出してどういうこと。チャーシューは厚く、バラ肉が、バラ肉好きなの。むしろお肉も大好きだけど魚も好きなんだよね。何の話。魔法使いのおじいちゃん、あ、帽子かぶっちゃうやつ、あれメイさんの前面だよ。前面っていうか、あのなんか一番なんかペットみたいな、あの設定するやつあるやん、あれおじいちゃん。メイさんあれが好きらしい。いいなーいいなー。お豆腐と野菜なら食べるよ。でも豆腐好きだもんね。あんた、あんたとかでもね。みずきちゃんめっちゃなんかダイエットしてる女みたい。そうめんとお豆腐と野菜。ウケる。いや僕じゃなくてラビタンとかキャミタさんとかの方がよ、きっと頭を使ってくれてた。いや本当にね、みんなね、なんかね、なんか素敵すぎてね、ウケると思った。すごいと思って、なんか私なんてさ、なんか雪を使ったこととか言えないからさ、とりあえず定期流しとこうと思って、コメントが流れたから定期ババアになろうと思って、ね、キュウリ、キュウリ美味しい。夏になると食べたくなるね、キュウリ。でもキュウリは生で食べるのも好きだけど、ね、あの浅漬けみたいなのが好き、あの漬物みたいなね、好きよね。でもね、やっぱね、塩分だもんね。じゃあやっぱそういう味が好きなんだなって思うよね。なんかさ、夏とかになるとさ、ファミマだっけ、セブンだっけ、キュウリの一本漬けみたいな大好き。そうめんの薬味に柚子胡椒おすすめ。いいね、柚子胡椒。あ、いいね。しおでんでもさ、柚子胡椒みたいなの入れるよ。なんかさ、コンビニで買ったとき、顔、口、すべて、口ペット、ロードか。ロードか。さ、ずっとさ、最初ロードってさ、あの黄色のなんかおじさんいるじゃん、なんか頭みたいな頭的な存在。なんかさ、最初にとりあえずあのなん、魔獣討伐しに行くときにさ、走ってる人、黄色のおじさんいるじゃん、あの人がロードかと思った。だからみんなロード取られたって最初言ってる時、みんなの黄色おじさんが取られてると思ってて、なんでそんな悲しいんだろう。みんな黄色いおじさん好きなのかなと思ってた。思って
マリアに聞いたら違った。なんてみんなこのおじさん取られて悲しがってるのって言ったら、ロードはそのペットみたいな、そう設定してるなんかキャラクターのよ。あ、そうなんだ全然知らなくて受けた、うん、キーちゃんさん2度目の訪問ありがとうございます。あんたって呼ばれるの嫌じゃない本当たまにさメンバーとかにも言っちゃう、なんかあんたってなんか方言ではないけど山口県の人めっちゃ使うの本当に、学校とかでめちゃくちゃバリバリ使ってて、だから本当に、え、特にさなんか大学とかこうお仕事の場とかでさ使うとめっちゃ失礼じゃんあんたさって。なんかうちらでも友達同士とかも全然使ってたから普通だったんだけど、使うとダメだと思って、ちダメ出ちゃうんだよね、なんか気を許してしまうとね。魚何が好き、おにぎりはおにぎりに入ってる関係ないか、お鮭が好きだけど、焼き魚は全部好き、ホッケとか好きだし、貝ってお魚なのかな、違うかもしんないけど貝も好きよ、あのね牡蠣とかも好きだし、牡蠣は広島が有名じゃないですか。でも山口とまあ海ほぼ一緒なの、まあ、海はどこでも一緒かバカ丸出し、もうほぼさ隣だからさめっちゃ取れるんよ牡蠣が。なんか昔から食べたのめっちゃ好き。あとはね魚はハマチとかサーモンとかブリとかエビとかね全部好きなんだけど、全部好き。でも今言ったのが特に好きかも。うん、でも何でも好き本当に魚、え、肉と魚が一生どっちかしか食べれませんだったら魚かもってくらい魚好き。でも焼き魚も本当に好き。流れと同じことしか言ってないわよ。流れって何、あ、ローマ版の話、なんか落ち着いててすげえと思った。フリーさんこんにちは、ヒロポンさんこんにちは、キロおじさん、そうキロおじさんなんでさあの怒ってんだろうみたいな、怒ってない悲しんでんだろうみたいな、みんな取られてさ受けると思ってた。違った、うちの店一年中、え、どこ、みちくんレベル7だったよ、ごめんゆうちゃんさん発音もありがとう。みんな違う人間だし事情やってもあるからいいよリンク、そうそう誰が悪いとかじゃないんだよね本当に。まずいろんな人からまずは人間分かり合う、分かり合うところが難しいんだから、ね、黄色おじさんなんかイラッとする、そうかな、なんかギャンブルとかしてそうな人あんた食べるの好き、そうだろ、不思議な人だね、キュンとする。じゃあ今度からもしなんかキュンとする異性の仕草はってあんたって呼べることって言ったらド M みたい。愛の塩焼き、愛の塩焼き、レシルはね、あの愛の塩焼きとかサンマの尻尾じゃない、サンマの塩焼きとか大根おろしが好きよ、一緒に食べました。でも大根おろしをねするのはめんどくさいから、なんかさ大根おろしのチューブみたいなの売ってんじゃん、あれでねよく食べますよ。うんうん、魚の塩焼きまた取ろうね、取ろうね、さっちゃんとかなちゃんと。今日はねかなちゃんね腰腫れてたのに抜いたからさ、痛くて痛いって言ってた、面白かった、ずっと痛いって言って喋らなかったらいいのにさ、だからメンバーみんなもあんた喋らない方が、あ、またあんたって言ってた、あの喋らない方が痛くないよって言ってるのに、はいって言ってずっと痛いって言ってるの、本当に痛いんだろうなって思った、ちょっとかわいそう。山口ってカープファン多いの、カープグッズたくさん置いてあった、あーファン多いかもね、結構多いかも。隣ですね、こんにちは、かっこ無職、あおり力すぎ高すぎ丸星あさん絶対セイラさんかな、こんにちは、いいですね牡蠣炙り、私も、え、美味しいよね本当に、牡蠣はね生でも美味しいしね、あのね天ぷらみたいなやつも美味しい、カツ丼みたいな、牡蠣のカツ天ぷらっていうのあれ、牡蠣の揚げ好き。プリはね、なんかね、照り焼きみたいな、
好きだけど生が好き。ビーフオアフィッシュ、フィッシュかな。でもお肉も大好き、私お魚も大好き。もうお魚、お肉とお魚だったら37ぐらい好き度数。いい唇。これお店行っていいのかな。じゃあ今度教えてよ。守護騎士なのにギャンブラーね。あの人でもなんかね、でもさ、なんかどこでもコロシアムでもそうだしさ、あの紫のなんかなんとかの門みたいなとこでも一番最初に戦いに行くじゃん。だからすごいなんかリーダーシップっていうか、なんかみんなを守るぞって思ってるんだなと思って、いつもすごいと思う。それに比べて試合の好きなラララーンの妖精はいつも後ろから行ってるから隠れてるの、面白いなと思って。ガンガン行かなくてさ、開ける。基本魚介類は全般好きなんだけど、高いの分かる。そうなの。だから半額、スーパーの半額シール大好きよ。アイドルこんなことだあれだけどさね、分かる。でもさ、しおりなんかさ、めっちゃわがままなんだけどさ、なんかさ、スーパーのさ、お寿司売り場のさ、お寿司のあるじゃん、10個ぐらい入ってると。なんかさ、でもあれなんかさ、結構好きなやつも入ってるけどさ、なんかまあ、割と好きなやつ、超好きなやつあるとするやん。私は超好きなやつを食べたいときはと思うって考えると、かやっぱ買いたいんですよね。大好きですよ。あれかも、ほんと山口県マジ魚めっちゃ取れるかね。魚は昔からいっぱい食べてたんだよね。牡蠣とかもなんかじいちゃんのうちとうちんち隣なんですけど、じいちゃんの友達とかその漁師とかいて、食べに持って帰ってきてくれるの、もらったみたいな、やったーで、よく食べてた。いろんな魚、ちなみに僕はハマチが好き。え、しおりも好き。ハマチラブリー、お寿司屋ったの一番好きよ。博多出身なんで、なんかイントネーションに惹かれて見てます。うわ嬉しい。シーパパさん、私は山口県出身で今23なんですけど、あの高校卒業するまで山口県に住んどってからの大学とで上京で東京に来たので、18年間いましたね。近い。博多も隣ですよ。今週末博多行くんですよ。かわいい、ありがとう。カキフライ、そうそう、カキフライか。あげあげとか言って、そっちのギルドわかんないけど、一部のメンバーしかチャットで発言してくれないから、他の子何してるんと思う。まあそれはね、まあ、メンバーもね、忙しい人とかもいるかもしれないから。あとなんかね、あの性格とかによってさ、そのみんなが見とるところでさ発言するのが、別に私、別にみんなが見てようが見てなかろうが発言するの別にいいからさ、 LINE みたいなのにでさ、なんとかやれみたいな言っちゃうんだけどさ、やっぱ厳しい子とかはちょっと厳しかったりもするやん。多分気使っちゃう子とかもいるし、お仕事とかね、と思うと思う。まあでも確かにね、人でも多くの子が発言するととてもいいと思うから、私もこのギルド共闘が始まってさ、このクエスト会った時とかに、これできるとか聞いて、できるって言ったら、これあのやりますとか打ってって言ったら、やっぱさ、いろんなメンバーがあのさコメントするとさ、ファンの人も嬉しいじゃん。あ、俺の推しメンが喋っとるみたいな、このそれもいいと思います。なくなったんだけど、カキフライの見たら声でかかった。フライって、カキフライって単語出てこなかった。恥ずかしい。受ける。こんばんは、シーパパさん。こんばんは。どこに住んでるんですか。博多、高架家の博多、めっちゃ栄えとる。私は山口県の山口市です。はい、ブリは冬の寒ブリの刺身はもう美味しいの。ほんと美味しい。やっぱね、刺身美味しいよね。ワイワイ読みの姉ちゃん、なんそれ。あ、パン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 の人、のさ、ヒョウ柄みたいなパンパンの人、あれ強いよね。来たらおごるね。どこだっけ、どこにおるんかって。仕事場教えてよ。博多ラーメン食べてめっちゃ美味しいよ。それは絶対今週の福岡遠征絶対もつ鍋を食べるって決めてるの。
やっぱね博多ラーメンはね、だから山口県のラーメンとやっぱちょっと似とるっていうか、ちょっと近いものがあるんよ。やっぱね、せっかくよくなる。あと2年半前に一旦福岡遠征した時に食べた、もうそれがもうね超美味しくてね、もう忘れられないの。にゃんぱすーさんこんにちは。メンバーが出てこなかったとかもっと出てこん、まあねそりゃそうだね。少量さんも、ね、いっぱい出てね。メリークリスマス、あメリークリスマスポールウッドマン、こんにちは。メリクリン、ふみちゃんのやっぱり配信無事終了しました。おっ、ふみの日配信やっとったっけね。サムス、ヤッホー、サムス2回200回目の訪問だって。かき、やばい固まっちゃった、じゃ固まっとるわね。そうかきフレ、え、みんなさ生子って食べ物知ってる？生子って食べ物、なんかねその姿、その生子っていう食べ物自体はすごいなんか見た目グロいんだけどね、美味しいよ。なんかこっち来たから一回も食べたことないかも。山口県の時はばあちゃんが作ってくれよったけど、ないかも。なんかやっぱこっちに来てね、ある食べ物とない食べ物がある、地域性感じますね。高校卒業して就職した時の一番最初にお世話になった先輩が光市、え、山口県光市、おおすごーい、すごいすごい。やっぱね山口県って言うとね、大体どこって言われるんよとかね、とか、あ九州ねとか、違う違うみたいな。まあでもね、あんまねゆかりとかなかったらさ、まあ、それはもう把握してないかとか思ってね。でも一応ね本州の端っこだから割と目立つとこにいるんだけどね。そうそう、男よりおしみが何してるか、まあそりゃそうだよね。でもなんかそう思ったらそれももっとこう控えめに言った方がいいかしら。そうか、マリアとも話したんだけど、うちはもうなんかさこういう感じでっていうかとか、なんかあの LINE 見たり喋るかなんかさ、ときめきがないかも。ときめくコメントしよう。ん、難しい。あ、サバシちゃんです。サバシちゃん、召喚族ってカラスの方、あ、黒いやつか、黒いやつ、あれ怖い見た目。サバシこんにちは、こんばんは、こんばんは。なんかさ、は母崎、うちのママさ、あのやってくれよね。でさ、なんかさ、マリアも使っとるのうさぎ女みたいなピンクのさやつにサンタさんの帽子かぶってる、かわいい。なんで持ってるの。メッシーこんにちは。あなたのショールームのライブテントは父のクリスマスをアイコでメリークリスマスを言います。うん、なんか直訳とかしたのかな、なんかこれアプリ使って系かな、なんて言いたかったのか知りたい。私のショールームはクリスマスってことですかね。はい、アイムクリスマス。いける。タラシュー、こんばんは。ナムコ食べるのコリコリ、マジコリコリよね、好き。おかんとかナムコさばけるみたいよ、すごい。オハチプのおかん。ときめき、ときめき。これからのコメントは意図的にときめかせようとしてる。どうしよう、どんな感じだったらときめく。あーでもなー、ちょうどさー、あのえマジでクエスト消すのマジやばいよ、もうずっと見とかないと。もうね焦る焦る、見とかないとマジで。もう空いてる時間ずっとあれ消す作業してる。汗。パルタこんにちは。これやろうとかメンバーも言った方がいいの、無断で やったの誰って、なんかいやそりゃそう、そりゃそうとかね、ヤマロにね LINE しといたよ。次から先にやおうねったらね、はい分かりました。いつまでクリスマスやねん。いつまでじゃないよ、いつも。千葉の海があるところは売ってるよ、コリコリ歯ごたえが、え美味しいよね。味、何味かって言われたら難しい、海みたいな味するけどね。スーちゃんナマコ触れるよ、なんかこうブーンブリーンとしたら。もう大体なんか
実家に出てきた時はそれになんか大根おろしに乗っててなんかポン酢か醤油みたいな味みたいな感じで、なんかそのナマコ自体は味しないよね、なんかちょっとなんか硬い。これ無理や、なんで触れん。まあね、魚はね触れない人とかいると思うよ。うん、フリクリスマス、あフリク、あ会話できて嬉しい。クリスマスの楽しみなくなるやん。あるよ、当日か当日じゃないかとか。それちゃんのコメントがあった時はヘルプが来た時言ったの、ほんとにやったー。でもさ最初はさ、それもさメンバーからさ、なんかやっぱあれじゃん、なんかさショールームとかもそうだし、リブとかもそうかもしんないけどさ、ヘルプとかもヘルプやっぱさ、いっぱい来れば来るほどさ当たり前になってやっぱ解けなくなくなるよね。難しいよね、なんか最初リプといっぱい返したいけど、いっぱい返したらなんかさ、なんていうの、また来たみたいな感じになるかなとか思ったりだからたまに送った方が特別感あるのかなとか思ったり。うん、でツイートもそう、もう多いんですよね、ツイートも。たまにやった方が価値観あるかっこいいんだろうけど、いっぱいしちゃうんですよね。おじさん実家行った時はタチウオもよう食べとったね。どこで見つけとった、そう。え、すごいね、気持ち悪いのに、おいまあでも確かにちょっと独特な見た目してる。あ、スタミナが全開しました、冒険モードに挑戦しましょうってローマからお達し。海の風味ね、そうだ、なんかこう、なんか結構さ魚嫌いな人でさ、海っぽくて嫌いとか野菜嫌いな人はさ、あの土っぽくて嫌いってあるじゃん。え、なんか空心菜とかも結構そうなんだけど、なんかさ結構野菜の中でもさ土っぽい味好きなんだよね魚でも海っぽい味とかめっちゃ好きだし、そう好き。観光観音の方さん、こんにちは、初訪問ありがとうございます。もし今初訪問ちょっと、もし何分間か見てくれてる方とかいたら、毎日配信しているのでフォローして、お暇な、お暇って呼び方、お時間の時に見に来てくださいお暇かな、やっぱ毎回ニヤニヤするし、牛丼のログ消さずに、え、かわいい、かわいい。それなんか今日1分間の間にさあ討伐さあ3個しちゃったキャラカエとかも生で見たらグロテスク。まあ確かにね、サザエも好きよ。あ、サザエ最近サザエ食べてない。でもサザエとかもさ、なんかさ、その両親の友達からさよくもらってくるの、じいちゃんとか。そこってさ、なんかクーラーボックスみたいなことでボール持ってきてさ、家でさサザエをやって、こううっ、そしてさこうルルルってさ出し、ルルルルなんかうんこみたいな感じじゃん、なんかうるるるって出し好きだったサザエ食べるの、サザエ食べたい、サザエプルプルプルで、うまい時は全部くするんじゃないんだけど、あのうまくいかなかった時とかは途中であの折れちゃうんだよね、サザエ。あとなんか物によって苦い部分が多いか少ないか、サザエプルプルプル好きだった。でも本当に下手だったから、あったのちょっとパパにやってもらって。実は僕タラコとか明太子が苦手な食べる、なんでプチプチしてるから食感めっちゃ詰める、なんで。え、じゃあ明太子パスタもダメ、全部ダメ、味がダメどうして嫌いなのか知りたい。一番疑問なのが、でかいトマトは食べれないけどプチトマト食べれるみたいな、なんでと思う。タタタタンタタタンさん、こんにちは。ま、満月ライダーさん、こんにちは。よく追う、おもたなーっていつも思う。追う、おもたなー、それじゃならいつでも座れるよって。うん。へえ、しおりちゃん。渋いね、渋いかな。しまやんさん、100回目の方も。ありがとうございます。嬉しい。100回も来てくれましたか、くれましたかって書いてあるから、そうだよってね。味もだけどちょっと生臭い感じ、あーん、明太子そうなのか。お腹鳴ってる、お腹空いたけどさ我慢よ。
サザエ好きなのたまに実家の食卓に並んだ時、え、美味しいよね、美味しいね、大好き。ウニとかも薬っぽくて、え、ウニは花火の味するんよ。食べれるんだけど、自分から好んで食べないけど、食べるわけじゃないけど、不思議な感覚。え、マジでウニって花火の味せん？って言うとさ、花火食べたことあるんけって言われると思うけどさ、ないけどさその花火風味の緑の食べ物、緑じゃない、オレンジ。お腹すいた。見つらってる。お腹なんか雷鳴ってるわ。外雨降ってるし、お腹は雷鳴ってる。薬っぽい。ウニとかはね、サザエ苦いから苦手な人多いよね。特にパパとね、フミがね、サザエ大好き。ナマコの蝶の塩辛はこのわたっていう、あ、このわたって聞いたことあるけど食べたことないかもしれないな。ナマコの蝶ジュースにしたらトマトジュース、え、以上ね。トマトさ、なんかさ、野生はダメだけどさ、なんか飲めるみたいな。味じゃないんだと思う、あのズルズルのとこなんかね。そしたらさ、でかいトマトもさ、切ってズルズルのとこ覗けば食べられるのかな。え、マジ花火なんだよね食べるとおっしゃかった全然あの匂い匂いえ、でもね、これもいつかこの子 めっちゃ小学生ぐらいの時から言ってんのこれ。家族とかにも言ってるし、友達とかにもいっぱい言ってきたんだけど、本当に本当にこう思うから、いつかねツイートしたらね、2人ぐらいね、いたの？分かるって人。え、いないの？何が花火味の分かる人ないの？少々は触っておかとね、うん、あんまあんまいけん濁したかと思いきやお子様のさ、お子様なんでサザエの先一応の苦いとこ、え、しょうゆもあれめちゃくちゃあのなんていうの、割合か。たまにあるよ、本当にさ、こう蓋ついててさ、グニグニグニってなっとってさ、本当に3割とか4割苦いとちょっと一気に食べた時に苦いが勝つとあれダメなの。2割ぐらいがいいでさ、しかもブリンブリンのさ、苦いところさ、ちょっと柔らかいじゃん、なんかちぎってね、いつも家族にあげてた。いっぱいは苦いからはぁ、あ、風すごい、やだ。火星が吹いてる時の窓から漏れる音がめっちゃ嫌いなんですよね。不気味、なんか喋ってるみたい。人が写真食べようと思った人すごいと思わない？回とかでもこう、確かにチャレンジャーだね。お腹痛くなるよ。うん、はっくん受ける。こういう歌ありそう。かつやさん、かずなりさんかな、こんにちは。のみやかずなりですか。サビの卵とかイクルの卵とか、確かに、確かにね。ちょっと最高なんじゃないですか、食べていた。新鮮なのには味もにおいも違うとか、ウニの好きな人にはだから花火味のウニは新鮮なのかもしれないなるほどね。なんかさ、瓶とかに入ってるやつはどういう気持ちなんだろう、この歯の中に入ってるウニって。ウニが花火味かどうか分かんないけど、キュウリはカブトムシ味だと思う。でもそういうことでも、感性的にはそれはまあ同感もできないけど感性的にはそういう感じ。そうなんかさ、そういうことって食べたことあるんかって、そういうことじゃないよね。風味だよね。なんかカブトムシ食べたらこんな味するんだろうなみたいな、花火食べたらこんな味するんだろうなみたいな。かウニでしょ。魚介類食べるときいつも思うの。確かにサイコパス。イクラの卵プリンに醤油やったことない。だってそれはプリンにかけた醤油味だもんいける。ということで、そうだ、明日はおちゃん翔平さんですからね、早いんだったー。ということで配信終わります。あとあれやばい、今もう1時間ぐらい、それではあれを張り紙を、張り紙クエストを
ストレス越してね、バイバイ、他の人に任せきりになっちゃいました。サザエの苦いところは身と内臓の境目にあるところだけ、そこを取ると内臓まで美味しく、ねえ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 、なんかちょっとあるよね、なんかさ、そこだけちょっと色変わってるよね、なんか緑と黒の間みたいな色の。ラビットお疲れちゃん、ありがとう。いいね、じゃあ今度サザエパーティーしようよ。ないか、さすがにないか。じゃあリリーベのさ、食べる時のデートの時にサザエ食べよう。わあ、ちょぼ、おやすみしようちゃん、幸せだった。何、付き合ってたの、別れたみたいな、ウケる。幸せだった。お疲れ様でした。シンゴありがとう。も疲れそう。もも、ま、今日の京都楽しみながら頑張ろう。おやすみ、おやすみ。いつか攻撃しに行きたい。でもずっとさバリア張ってるから、しかもさこっちも攻撃したらバリア剥がれるじゃん、怖い。ワゴンやられるからさ、29日の夜にサザエオフ会設定してくれ。ええよよ、やれたらね、ちょっと楽しいけどね。 P さん発音もありがとうございます。私は S です。藤崎しおり、お疲れ様でした。明日いい天気になったらいいんだけどね。降ったらもうやだ。今日のふ、ふーちゃんのふ、ふーちゃんの好きなとんがり口、この子とんがり口好きって言ったの初めてか。この刃だからこギュンってなってんじゃん、なんかカーブみたいな。ここはくーちゃんがここのファンらしい、3年前から。これからも幸せにしてね、おしめに幸せにしてもらった方がいいよ。ラプンツェル、おやすみ、おやすみ、スクショ。忘れた。エビちゃんおやすみチャンネル。お疲れ様でした。ゆっくり休んで。ありがとう。最後も見てくれてたの。攻撃して、攻撃してみたいの。誰も攻撃したことないから、お願い。わ、M だからぴったり。どういうこと？ちょっと少しだけど楽しかった。おやすみなさい。おやすみなさい。ごきげんよう、ごきげんよう。ありがとう、いいよ。ということで、今日の配信は終わりまして、明日もライブないし、次のライブ福岡だ。お願いします。そう、福岡ね、おうちゃんもいるの。マジ嬉しいよね。ケイスケおやすみ、おやすみ、5月楽しみにしてる。ピース。あとはそうだ、もう私たちが、私たちっていうか遠征組が福岡行ってる時にもね、ザワフェスとかグラフィックフィールドのね、デカめのライブとかもあるので、ぜひ行ける方は行ってください。福岡行きたかった。え、なんか今日ツイートしてた、なんかリブかツイートか覚えてないけど、福岡っていう単語ツイートしてた。福岡ねみたいな。おいー、なんかさ前一瞬か二瞬か三瞬か分からんけど、福岡のアイドル好きじゃなかったっけ、なんか少人数の少人数の基準があれだけど、そういう時は7人より少なかったら少人数。では今日は終わります。この後はドンババをして追悼して、お腹鳴った。福岡って今流行ってるの、どういうこと、何が、何が流行ってるの、何かが流行ってるのか、福岡が流行ってる。だっとりかぶってトイズル物販やってました、あやすみ。そこが好きなの、まあ別にハックの好きなアイドルとか知りたくもないけど、
おやすみなさい。ラプンツェルおやすみ。なんでもない、ね、今回あったとき、まあ、でもあれなんじゃない、昔よりいろいろ規制とかなくなって増えてきたってことなのかな。さっきまで寝てたわ、すまねえ。全然なんで寝てたことを謝るんだい。ねなんでな、ね、なんでなんだよそれは。うん、では配信終わりにします。明日は、あ、明日トークポートなんだった。私めっちゃ遅かったんですよ、告知するの。ほんとごめんなさい。あのチケット、あのあれです、あの予約開始の後にちょっとちょっと、もう本当に面目ないってことなんだけどいつも3分3000円の枠が基本的に3分2500円になっているので、お得です。お願いします。ちょっと明日はその畑の後だからちょっとボサボサかもしれない。一回入ってお風呂入りたいねしかも雨降ってたらね、なおさらね。ちょっとで、ね、